です。今日の山手県ですが、非常に残念としか言いません。もう、ことめきですね、再び過去最多を更新してしまいました。1300人超え、1500人目では大惨状ですが、この東京豆が、何度も何度も緊急事態宣言以前から言ってます。今、まさにオーバーチェンジの局面を大幅に超えております。クラスターの効果、感染経路不明者が多すぎる。緊急事態宣言、今すぐに出すべき。イベントも全て中止。なぜ出さないか困る。医療は壊滅状態。やはり東京であるとしか考えられない。地方であちこち感染している。ふざけすぎ。このままでは、2000人になってもおかしくないほどです。今すぐ緊急事態宣言出すべき。そこへ新型コロナ支援プロジェクト、および、東北地方、および新潟県の日本海、豪雨で被災された方に歌います。ジュピター、聞いてください。Every day, I listen to my heart. 一人じゃない。深い胸の奥で、繋がってる。果てしない時を越えて、輝く星が出会えた奇跡教えてくれる。Every day I listen to my heart. 一人じゃない。この空の身胸に抱かれて、私この両手で何ができるの？痛みに触れさせてそっと目を閉じて、夢を失うよりも悲しいことは自分を信じてあげられないこと。愛を学ぶために孤独があるから、意味のないことなど起こりはしない。心の縮まり、耳を澄まして、私を呼んだならどこへでも行くわ。あなたのその涙、私のものに。今は自分を抱きしめて、命のぬくもり感じて、私は誰も一人じゃない。ありのままでずっと愛されてる。望むように生きて輝く未来を、いつまでも歌うわ。私のために、私のために。解散しないでください。今日は特にもう野菜。解散しないでください。一緒に社会が暴気をと山の上に来ないでください。今年のお盆の帰省もおやめください。ステイホーム！バイバイ！